赤や黄色、そしてピンクなど鮮やかな色彩の花を咲かせる春バラ。東京ドイツ村のローズガーデンではおよそ250種3000株のバラが咲き誇り、辺り一面に優雅な香りが広がります。今日は午前中に小雨が降るあいにくの天気でしたが、訪れた人たちは雫の滴る花びらを写真に収めるなどして満喫していました。また園内には東京ドイツ村の名前にちなみ80種類ものドイツ原種のバラをまとめて鑑賞できるコーナーもあり、にぎわいを見せていました。東京ドイツ村の春バラの見頃は来月上旬までだということです。